どうも、キューティク世界、馬沢です。おじゃしゃ、おお、お天道様。リーダー消しただろ、お前。というわけでですね、今回、馬沢ビデオ、都市伝説シリーズでございます。というわけでですね、都市伝説の象徴的存在、ミスター関を呼んでおります。ナイス先生エゴサしたらやらせ臭いと言われたんだ。磨けゲオ。今回の都市伝説は、まあ、日本には口裂け女とかテケテケとかがあるんだけど、その類で実はアメリカにロバ女ってのが存在するのね。というわけで今回そのロバ女について触れていきたいと思います。あ、まあアメリカの南部にテキサス州のサンアントニオっていう都市があるのね。でここは結構栄えてる都市なんだけども、ちょっと外れると不気味な森とか古い橋ってのも存在してるのね。で地元住民たちは日没が絶対に近寄らないっていう橋らしくて、この橋はロバ女の橋っていう異名でテキサス州の心霊スポットになってるらしい。でこのロバ女っていう伝説が始まったのは大体1800年代までに遡ると。でこのサンアントニオの、まあ、周辺にエルムクリークっていう町があるんだけど、ここには貧しいながらも農業を営む4人の家族が存在したのね。である日、周辺地域の地主のバカ息子がこの4人家族が暮らす敷地内に馬に乗ったまま侵入して庭を荒らすっていうことが起きたらしいよ。耕したみたいなもんね。濃厚バカ息子じゃん。ただこれ耕したとかそういう話じゃなくて、4人家族が飼育してる家畜の動物に暴力を振るい始めたのって、馬に乗ったまま。でこの家族はあのラバっていう馬みたいな動物を飼ってたんだけども、そのラバがもう無抵抗に殴る蹴るの暴行を加えられてたので、もうこの4人家族の夫がそれを見つけて石をぶん投げてその男を退散させたらしいんだけども、その日の夜遅くにバカ息子が仲間を引き連れて戻って、その家を放火したのよ。でその結果ここに住んでた2人の子供は焼かれてしまって、夫は銃殺されてしまったので、妻も炎に焼かれたんだけども全身やけどを負ってしまったと。でこの燃やされてしまった妻は恐ろしいほどに顔が変形して皮膚がもう垂れ下がってたと。でもそのかなり凄まじい体になってしまったこの妻はこの家の付近のエルム川の橋から身を投げられてしまったと。でまあそこでおそらくこの人は死んでしまったんだけども、まあそっからこのエルム川にかかるロバ女の橋っていうのは、夜になるとロバ女が出てくるってことで心霊スポットになったって言われてるんだよ。ロバ女っていうのはその女性の子、女性の子、まあ、ロバのように顔が変形してただれてしまったと。悪口じゃねえ。どうするよお前、本当に困るぞ俺。でこのエルム川の橋を利用してる人によると、生きてるその女性を見たっていう証言とか、たびたび橋の下から恐ろしい雄たけびのような声を聞くっていう噂が広まるようになってしまったね。メスなのに。メタケビだわ。でこの橋で起こった最も恐ろしい心霊現象としては、この橋を通る車に女性が飛び乗ってドライバーを低落扱うっていう現象すらも起きたらしいのよ。かっこいいね。いやそれスタントマンじゃないから。でその現象に立ち会ってしまった人曰く、その目撃された女性はまばらな長い頭髪で、全身の皮膚は焼けたたれて、それを隠すかのようにボロ布にくるまってたっていうのよ。だからまあ絶対1800年代に殺されたロバ女に間違いないのね。ただこのロバ女の話、実はあちこちで囁かれてて一つの話ではないの。1950年代に夫によって子供と妻が生きたまま嫌がられてしまったっていう事件があった。まあ息子は死んでしまったんだけど、妻は一命を取り留めたんだけど、まあその変わり果てた姿に絶望して森の中で一人で暮らすっていうことが起きたらしいの。なんかの企画で違う、焼けただれて住んでみたって最悪よ。で地元の最強霊媒師によると、このエリアから圧倒的な恐怖を感じると。で日没後は何人たりとも近づかない方が良いというふうに警鐘を鳴らしてると。こんなでっかい水晶玉使ってそうだね。親しきになるだろ最悪。で実はもう一つ説が存在してて、我が子を女性が飼っていたロバに噛まれたってことで逆上して、父親とその仲間が女性とロバを橋から突き落としたっていう話も存在するんだよ。それくっついちゃったってこと？別に融合したみたいな。それ以降この付近ではロバの鳴き声とか、人間がロバを真似たであろう鳴き声が聞こえたりとか、車で通ると突然後ろに重みを感じたりとか、で後で確認すると蹄の跡が残ってるっていうような言われもあるんだって。でこのロバ女の説に詳しい男性がいるんだけども、複数の場所でそれぞれロバ女っていう都市伝説は存在してるんだけども、今あるものはそれらが組み合わさって一つになったものっていう風に言ってると。まあ八尺様とかテケテケみたいに口伝えで広まっていった話ってことね。あれ口裂け女ってあるでしょ、あれは GHQ が日本ではどれだけ噂が広まるのが早いかっていうのを試すために作ったらしいんでね。マジ？信じるか信じないかはあなた次第です。